その通りです。後ろ行く？あ、終わった。え？あらら、そんなに走ったの？ごめん、来るのが遅かったね。濡れとるが。これでいいかな、私。朝うどんで。でいいと。そう。豚骨ラーメンの大盛りとかできます。の2つ。ラーメン大盛り2、朝うどん1です。
爽やかくんになっとる。おかえりおかえりおかえり。しずくダメよ。あね、しずくにはRV パーク、ここがへえ。あー、あったあった。あ、かき小屋。うん。今のブランコがそう？スケボー何？乗らんけど乗らんけどさ。有料？そうね。あら、見えない。
広がってて。